どうも、ベトナム在住のうちです。カムね、今回はフロントタイヤの交換やっていきたいと思います。これね、リアタイヤ交換するときにかなり苦戦して、コメントの方でもね、いろいろアドバイスいただいたんですけども、まず取り外しですよね。Facebook でもね、友達になってる猪鹿町長さんって方からね、アドバイスいただいたんですけども、その中でね言われてたのがビードが落ちてないよと。確かにね、これ外れてはいるんですよ。ビードがホイールから外れてはいるんですけども、それがねしっかり中に落ちてないから取り外しに苦労したんだと思うんですよ。なんでちょっと今回ね、これも結束バンド使って強制的に落とし込んでみたいと思います。できるかい？空気がもうねカチカチに固まってるんでね、いろいろとダメなんだが、勝手かな、無理かな。取った勝手ペンチなんせね硬いんですよ。よいしょ、一箇所だけでいけんかな。なんかちょっと半端や。切れた勝ってよ。よいしょ。あんまり締めはできんのかな。これでどうかなるんじゃないの？よし。フロントホイールはね、もうリア以上に傷がついてるんで、もう傷はね気にしないでそのままレバー立てちゃいます。くやってあんまり変わらんか。んで変わらん。なんじゃこりゃって感じや。入らん。いや勝った。さあ、よし。入らないもんな、レバーが。
こは切らなきゃ。取れた。よいしょ。反対側もね外していきますが、もう最初から素直にねハンマー使います。では買った。映ってないのかな。いた。いた。勝て。しんど。まあまあどうにか外れました。ちなみにね、今回レバーをむちゃくちゃ突っ込んでやってるんで、リアもそうだったんですけどね、もうここら辺縮れてます。ちなみにね、このチューブどこだ、1箇所ね穴開いてました。リアの方ももちろん穴開いて外してね、まあ使い回ししないからもうなんだっけ、チューブにね穴開けるつもりでやったんで、しかし息上がるな。まあ外れてよかった。タイヤはね硬くなる前に交換した方がいいです。大変です。であら、これキャストなのになんでこんなゴム入れてあるんだろう。これを入れたのは僕じゃないはずなんだが、でこっちもなんか変な汚れ方してるな。ちょっとこれもねもう動画にしないで綺麗にしておきます。ホイールね内側綺麗にしました。それでこれね前回リアで古いというか中古のねチューブレスタイヤビーダーで失敗したんですけども、ちょっとフロントでねもう一回チャレンジしたいと思います。フロントの方が幅がちょっと狭いんでねうまくいくんじゃないかなと思ってます。ただ幅が狭い分問題はこれがねさらにうまく入らないんですよ。一応ゴムは当たってるんですけどね、両サイド削っていきます。これね削り終わって掃除もしたんで、このチューブレス用のバルブねはめていきたいと思います。ラバーグリスをしっかり塗っておきましょう。よいしょ。じゃあタイヤをはめていくんですが、前回ね失敗した理由の一つにこれ映るのかな、ちょっとねうねって外に出て曲がってるとことかあるんで、これをね手で直せんじゃないの。いや、これでいいんじゃないのかな。で結束バンドで縛ると
つは OK。それでよ、こいつだ。結局ね、ビードが上がらないってことは、ここにねしっかりビードクリーム塗らなきゃいけないんじゃないのかな。本直があるぞ。いっか。さて、ビードクリーム塗ったんだけどもね、どうしようかな。どこだ、ここか。ここがちょっとね曲がってるというか、まあしょうがないんだろうな。で、少しでもねあったかい方がいいと思うんで、ちょっとドライヤーでね温めてからはめてみたいと思います。さあ、はめるのは楽だったんだよね。はめるのは入れて、一応踏まんとダメか。またね裸足で踏みます。裸足で踏んで、ね、入れるのは入った。さあ、ビードは上がるかな。やってみよう。エアね、入れていきます。やっぱり無理？あ、来た来た来た。上がったけどね、上がりました。ただパンクがここにあって空気漏れてますパンクしてたタイヤか。でもね、上がりました。これね、さっき動画じゃうまく伝わらなかったと思うんですけども、空気抜けてる場所があって、コメントでね、そこをゴムハンマーで叩くって言ってくださってる方がいて、さっきね手でパンパンって叩いたらね一気に空気入り始めました。ただ問題があったのはここですね。このタイヤね、実はなんだっけ、チューブレスのタイヤははまっていたけど、中にチューブ入れて使ってたんですよ。だから過去にパンクしてたんですね。今も少しずつ空気漏れてます。ちょっとねタイヤを入れた途端にパンク修理という情けないことですけども、まあでも私裏から直すやつどうせ持ってないんでね、この直し方でいいでしょう。切らなきゃいけないけど、もう一回空気入れてみようかな。これで
よいしょと、こいつ切り落としね。ちょっと残しすぎ、5ミリぐらい出すんですよね。これね、普通チューブレスのタイヤ入れるとパンパンってこの耳が入った音がするんですけども、チューブ用のキャストにねチューブレス入れる時って音が鳴らないことが多いんですよね。ってことはあまり良くない可能性はあるんですけども、まあ今までそれでね、何台だ2台3台チューブ用のキャストにチューブレス入れてるんで、まあまあ問題はないと思います。とりあえず空気圧見とくか。入れすぎてんだよね今ね。5キロ入れすぎ。今ね3キロにしてます。ちょっとこれでねしばらく様子見て、まあまあ後日抜けてないようなら問題なしってとこかな。よいしょ。とりあえず今日はここまでにしようかな。前回ねリアはめる時にいろいろ苦しんでコメントくださった方がいたんでね、参考になって今回うまくいきました。どうもありがとうございました。とりあえずね今日はここまでです。それではまた。